はい、豚の鳴き声でございます。もう、今日が、ゲームワが終わって、3月の4日ですので、もう3日経ちましたね。夢のような時間でしたね。いや、マジで。いや、まあまあまあ、そうですね。まあ僕らは、僕は28日前日ゲーム会と、あと1日の、ゲームマーケット大阪本番で、まあ参加してて、まあボドゲ三昧の1日でした。僕もね、言うたら前日に大阪入りして、で、まあ、もみさんと合流して、はい、コラボと。はい。で、その時に、エッグプラントの、那須健一郎さんも、おお、はい。はい。恵比寿町のところで合流して、3人で、キウイゲームズさんが主催している懇親会の方に、ああ、はい。行かさせていただきましてですね、はい。まあまあ、そういう流れがあったわけなんですけども、はい。まあ、さっき、ちゃちゃっとタイトルコールだけ、はい。言っちゃいましょう。はい。はい。せーの、豚の、鳴き声割とシンプルでしたね。シンプルですね。はい。てか、久々の通常回ですよ。あ、ほんまや。ていうか、俺めっちゃ収録するの久しぶりですよ。出るの。あ、お久しぶりです。お久しぶりです。アタック先生。アタック先生、お久しぶりです。だって、この二つ前、シーカーさんがずっと出とって。あ、そうだね。いや、でもほんまにね、準レギュラーからレギュラーに昇格しそうな勢いですよ、本当に。なんか変な感じやわ。なんかこう、アタックくんがなんかゲストみたいな感じ。いや、まあまあ今日はもうゲスト気分で、ちょっと心上ついてるわ。ちょっとゲスト気分で暴れさせていただきます。まあでも今回は、はい、今回はね、まあまあその大阪ゲームマーケットについメインですよ。はい。まあ他のポッドキャストさんもこれについては語るでしょうけど、まあまあ続々とね、語っていく予定だと思いますね。一大イベントの後ですから。まあ僕らは出店側としてね、はい、やっぱりその、いろいろ見えたものがあると思うんで。そうですね。いろいろ学ぶべきものもありましたし、まあまあいろいろ経験もできましたね。まあ多分当日のね、著名な方々のインタビューに関しては、ホラボドという素敵で、ハイテンションな、はい、面白いラジオの、ラジオやってるモミさんっていう方が、はい、超絶いっぱい、インタビュー撮ってると思うんで。めっちゃインタビュー撮ってましたね、あの人。行かれてるんだよ、あの男は。そうそう、もみさんとずっと一緒やって。28日から3月1日にかけて。はい、もうほんま恋人かっていうぐらいずっと一緒におってね。言えていいしな。いや、めっちゃおもろかったよ。はい。やっぱもみさんええわ。めっちゃおもろい。あの人は。カプセルホテルに泊まったんでしたっけ？そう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 。で、一緒に風呂も入ったんでしたっけ？一緒に風呂も入ったし、収録もしたし、はい。うん、懇親会でもずっと横の席やって、はい。で、二人でなんかいろんな人をいじくるっていう。いじくられる側じゃないんだ。いじられですよ。うん、はい、面白かったんですけどもね。まあまあ、でも何はともあれ、あ、最初に言おうと思ってたんですよ。はい。まずね、まあ僕ら豚小屋。はい。いろいろ商品を出させていただきましたよ。はい。言うたら、ね。はい、知ったか、映画研究家、4コマ妖精デラックス、お前あいつのこと好きなんじゃね。はい。ね。で、委託品の、青木の子ゲームズさんの、サイコロのあれ。で、まあまあ、あと、ボードゲームのある暮らしという。はい、じゃあ、ドイツゲームのある暮らしっていう、兵庫ドイツゲーム普及協会さんの、委託の、同人誌ですね。うんうんうん。はい。それも全部。5点ずつ、はい。売らしていただいて、後で計算したんですよ。はい。何個ぐらいの商品が、僕らのサークルから出ていったかって。はい。ほんなら、だいたい200個近く、200個いってないんやけど。合計でですか？合計で200個近くぐらいが、僕らのサークルから。出てるっていうのは、もうまずこれありがとうございますと。ありがとうございます。買っていただいた皆様、はい、まあツイッターでも何回か言ってるんですけど、やっぱりこれはね、うん、嬉しいですよ。本当にね、うん、やっぱりね、そのエゴサーチしてしまいましたね、ツイッターで。まあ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 、まあ。戦時品検索。うん、ほなね、結構、知った絵画研究家とか、うん、パッケージがでかいから。特に知った絵画研究家が、なんか、プレイレポートといいますか、うん、なんかやってますみたいな。ありがたい話で、ね。ありがたい話で。しかも今夜マナログゲームナイトの太陽おじさんの、嫁さんでしたっけが、うん、だいぶ気に入ったみたいで。うん、ありがたいですね。普段ゲームせん人らしいですけど。で、まあまあ、なんか、オンライン、なんか、ツイッター上で、知った会が研究会やるみたいな感じで。非公認で。ありがたいことありがとうございます。僕らも参加しに行くかもしれないですね。ありがたい。ありがたい話です。もうね、非公認だったら、公認、あれだったらやめますとか書いてあったんですけど、うん、どんどんやってもらって構わないんで。もう全然やってください。もうなんぼでも、はい、なんぼでもやってください。ありがとうございます。はい。はい、まあそういうことがありましてですね。はい、まずはこれを言いたかった。そうですね、最初に言うべきでしたね。うん。いや、まあ話ずれちゃうからね、僕ら。ああ。うん、しょうがないですけど、やっぱりありがたいですよ。はい。もうほんまに、
もう結構有名な方々、著名な方々にも手に取っていただきまして、はい、ね、すごいありがたいお話なんですけど、そうですね、いくらか本当に有名な人とかも、うん、名前はまあ言わん方がいいかな、まあ後でまあ、まあ、上げていきましょう、有名なそのハンドルネーム的な感じで言っていったら、はい、あとツイッターとかでね画像上げてた人とかもいるんで、あ、そういう方々は、はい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 、どういう方が買っていただいたかとか、どういう方見かけたとかお話しさせていただいたっていうのはまたこの後、はい、いろいろ話していこうかなと思います。はい。はい、よろしくお願いします。はい。で、まあ当日の流れですよね。当日というか前日からの。はい、アタック君と僕は28日は完全に別動態で。そうですね。僕は、うん、仕事から珍しく28日が休みで、うん、3月1日は無理やり休みを取って、で、まあ、28日から僕は、ですね、冒険の、第一研究員の川崎さんが主催する、うん、前日ゲーム会に参加してました。行きたいやってんけどね。うん、まあ、いや、本当に、これも本当に著名な人ばっかりで。やばいやろ。はい。名前だけ知っとる。入ってきた途端、名刺公開が始まりましたからね。本当にね。やったわ。うん。どういう人が来てたかっていうのもこれ言っていいのかな。まあまあ、制作者さんとかやったらいいんじゃないかな。はい。まずは、まあ、ざっくりでいいけど。ざっくりと言いますけど、まずは、チャガゲーの。まあね。はい。純一さんと、うん、川口さんと、うん、江ノ屋さんと、うん、トッチーさん、うん。はい。まあ、メインメンバーですかね。うん、あ、メンバー漏れてたらごめんなさい。とりあえず、まあ、チャガチャガチャガしてる人たちです。はい。チャガチャガしてる人たちと、はい。あとが、た人といえば、もちろんそのホラボノの、モミさんも、うん、はい、28日から来てて、そうですね、はい、まあモミさんはまあまあそうですね、その、僕と会った後に酢豚さんと会ったみたいな感じでした ね、うん、そね、うん、でその他はですね、僕らと、ですね、前ラジオに出させていただいたカラフルメモリーズさんの、うん、大空さんと下谷さんに、うん、もお二人とも来てましたね、うん、はい、で他はカブケンさんとか、うん、はい。あと誰がいたっけ？まあまあまあ、いっぱい。ああ、あとこちらさんのユオさんとかも、うん。はい。すごいよね。あ、そうそう、あと長谷川鳥さんも。おほんまにそのゲーム制作者さんであったりとか、はい、まあ、もみさんはね、言うたら、ポッドキャスターですけど。まあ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 。まあ一番聞かれてますからね。はい。まあ他にも、お話は直接しなかったんですけど、タナヤンさんとか、TTB さんとか、ケガワさんとか。すごいな。なかったな、マジで。と、あと戦闘員 D さんですね。竹子工房の。と、あと、エンタクピーと、エンタクピーさんと、今回は、ひめきしの魂。と、まあ、スキーゲームズのエンタクピーさんですね。いや、だって、半年前とかやったらもう、超有名な方々、僕らからしたらね、はい、ほんまにもう喋りかけるのもおこがましいみたいな存在やったのに、今やね、なんか手に取っていただいて僕らの商品を。どうやった？会話、アタック君的にはどうでしたか？あ、よかったですよ。主に、やっぱり、ゲーム、試作ゲームといいますか、うんうんうん、その、出展ゲームの、シチューがプレイでメインで、うんうん、僕がやったのだったら、ゴイハイとか、うん、そうそう、ゴイハイの、そうそう、ゴイタ研究会じゃなくて、ゴイタ保存会か、ゴイタ保存会の、ヨチーヌさんっていう方もおられて、うん、はい、まあ、その人らと一緒に、まあ、ここは、うん、そうですね、まあ、そこら辺のゲームもやりましたし、うん、まあ、あと、犯人は踊るポーカーとか、うん、姫騎士の魂とかも、円卓 B さんと一緒に、今、しまして。コンポーネント半端ないよね。すごいですね。ツイッターでもつぶやいたけど、やばいよ、あれ。あれね。うん、いや、もう俺、早スリーブ被せなくてしょうがないもん、あれ。カードめちゃくちゃしっかりしてますもんね。めっちゃしっかりしてるもんね。もう指紋ついて俺、昨日めっちゃ気になったもん。昨日遊んでましたからね、普通に。遊んでたから面白いし。はい、絵はすごいし、他 何やった？そうですね、他は森屋ミクス、こちらさんの、うんうん、はい、森屋ミクスとか、うん、でもまあそれぐらいかな。あと俺ら自分のも回して、まあ、もちろん自分のも、だって知った絵画研究会を5回、うん、研究会を5回ぐらいやって、すごいな、よう回ったね、そんなで、はい、そうですよ。一番回したんちゃう？一番俺らもそんなに連続では回してへん。一番回して、最大参加人数12じゃないですか。うん、12ぐらいやって、うん、で周りで、そうそう、
一番盛り上がってましたわ、その時。ありがたい。喋るゲームですからね。まあね。めちゃめちゃありがたいよ。それをね、間接的に聞いて、いろんな方から。茶加減の方々からも聞いたし。あ、そうなんですか。うん、はいはいはい。いろんな人から聞いて。そうそうそう。ありがたい。そうそう、茶加減の人もやってましたよ。一緒に。めちゃめちゃありがたいですよ。はい、ありがとうございます。いえいえ。おかげさまで、そう、完売いたしました。はい。まあ、一番早く完売しました、ね。そうですよね。うん。で、一番数も多かったんですよ。あ、そうだったんですか。だってそうやんか。作った数60個やって、それ、全くそれは他の人に配ってないというか、あれやから予約分、のけた分、やっても全部完全にはけて。うん。知ったかい、ちゃうわ。お前あいつのこと好きなんじゃねえわ。ある程度、制作者さんっていうか、イラストいろんな方に噛んでもらってるんで、その分のけてるから。ああ、なるほどなるほど。うん。だから一番売れ行き良くて一番最初に履けたから、うん、やっぱり良かったんじゃないですか。安さもね。安さもありますし、はい、お手頃感良かったでしょ。はい。ね。はい、うん。なんか自分で言うとって恥ずかしくなってたからもういいわ。いや、でもありがとうございます。はい、まあ前日ゲーム会は大体そんな感じですね。うん、で、もともと5時だったんですけど、うん、5時で終わりだったんですけど、まあ川崎さんのちょっとまあまあ、計らいによって8時まで延長したんですけど、うん、まあ、僕はちょっとその後ちょっと抜けて、うん、はい、ちょっと、一緒に来てた青木の子ゲームズの青木の子夫妻、うん、青木の子さんとコッコルさんですね、うん、と一緒にまあご飯を食べて、うんうん、でその後にまあスノーの酒場へ行って、うん、まあイカさんとディノリさんと、あとちょっと意外だったのが、うん、いつもハリランとか平日ゲーム会に来てる方が、はい、ちょっとおって、はい、うん、僕の、まあ、お知り合いといいますか、うん、ゲーム仲間といいますか、うん、はい、その人もいて、あ、なるほど、はい、でまあそこでね、まあ、スノーの酒場で、まあ、いろんなゲームやったり、うん、はい、でその後あんまり寝ずに、まあ、ゲーム、まあ、会場行ったわけです。あ、なるほど、はい、まあ、前日はそんな感じない。前日そんな感じです、ね。あ、僕はね、前日、仕事が2時か3時ぐらいに終わりまして、姫路で。あ、はい、で、パパッと用意して、4時ぐらいに出て、はい、で、大阪着いたのが多分5時ぐらいなんですよ。はい、で、まあ、もみさんと合流する予定やったんで、電話したら、はい、まあ、ちょっと川崎さん慣れが伸びるってことで。あ、はいはい、うん、それで、まあ、日本橋あるんで、まあ、恵比寿町と日本橋近いんで、まあ、日本橋の、薄い本を物色しながら。はい。死んで。薄い本と、PC のモニターとにらめ、はい、PC のモニター今ちょっと欲しかったんで。ああ、はい、はい。それちょっとにらめっこしてたら、まあなんだかんだで時間が来まして。はい。で、まあそこで、まあさっき言いましたけども、ホラボノのモミさん。はい。と、エッグプラント。まあ、モモンガジャンプとかダイヤガチョウがすごい有名で。ナスケンさんですね。ナスケン一郎さん。ナスケン一郎さん。はい。とご一緒させていただいて、まあいろいろ喋りながら、はい。キウイゲームズの、懇親会に、はい。行かさせていただきまして。はい。いやー、面白かったですよ、懇親会。はい。なんかしたんですか、その、基本的にその、食べて、喋って、交流みたいな感じで。そうそうそう、もう食べて、食べて、喋って、で、まあまあ僕の隣がモミさん。やったんですけど、はい、まあ、ずっと喋ってたら、まあ、だいたいまた下ネタになって、はい、気ぃついたら、ね、あ、まあ、これも名前出していいとのことだったんで言わせていただくと、まあ、大道芸人やってらっしゃるうーちゃんさんという方、はい、これもイケメンだったんですけど、はい、はい、イケメンとリゾットさんっていう、まあ、これはちょっとお名刺いただいてないんですけど、まあ、名前出していいよということで、あ、はいはい、リゾットさんっていう方と、はい、まあ、リゾットさん多分普通の方ですよ、うん、ボードゲーマーと、はい、ボードゲーマーなんですけど、まあその4人で、まあ、歌つながらない話で盛り上がるっていうで、そうこうしてると、はい、まあ、くじ引き大会がありまして、あ、はい、ほんでもうそれでこのキウイゲームズ様がね、用意してくれた山崎店長様が、ここ 箱にありますね、このめっちゃでかい箱、チケットトゥーライド10周年、うわ、めっちゃすごいじゃないですかこれ。いや、ほんまですよ。まだちょっとシュリンクも上げてないんですけど。いや、めっちゃ豪華ですよ、これ、ほんまに。うん、そもそもね、チケライ自体がないんですよ、酢豚家には。ああ、まあまあ、よかった、ちょうど。まあまあ、買おうと思っとって、買わずにいたら、はい、当たっちゃった。ついに当たった。めっちゃええやつが、しかも。今年死ぬんじゃないかな。やばいっすよね。うん、いや。だって、正月の、姫路平日、じゃなくて、平日じゃないわ、あれ、ハリランか。ハリランのビンゴ大会で。僕ら二人が1位を当てるという、同タイミングで。同タイミングで当ててね。はい、うん、ほんで、その後、これ、また。はい。まあ、これは、
ちっちゃい商品、中くらいの商品、大きい商品っていう、まあ、1位、2位、3位とかじゃないんですけど、ここ中くらいで、うん、はい。やばいなぁ、うん。死にますね。で、まあ、1位が、ヒュペルボレーやったんですけど、はい。あ、そうだったんですか。はい。なんと、エッグプラントの、ナスケン当たったんですか。当たったんですよ。北海道に持って帰っていただいたということ。鶴田さんのラッキーが吸われてますよ、それ、本当に。もみさんだけがブツブツ言ってました。なんで俺だけ、みたいな。なんで俺もらえないのって感じやったんですけど。いや、もうほんと楽しい回でしたよ。ほうほうほう。うん、まあまあ、それ終わって、はい、で、まあまあ、もみさんと二人で、ちょっとカラオケ行きまして、はい、で収録させていただいて、はいはい、まあ、これはちょっと酢豚会じゃなくて、豚小屋の方のラジオで、また、そのうち後日、はい、公開するとは思うんですけど、まあ、先言うとくと、はい、まあ、まあ、うちわ臭がひどいんで、先ちょっと謝っときます。すいません。本当にすいません。うちわ臭ダメだよっていう、方もね、風潮というかね、あるんですけど。俺もどっちかというとね、それはあんまりいいなって、聞く側に考えてみれば、うん、そうですよ、はい。そうなんですけど。もちろんそう、まあそうですけど、えー。でも、しょうがないです。まあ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 。そこにね、やっぱり、本人が楽しいからそうなってしまうんだろう。しょうがないと思う。お酒が入ってたのがいけないです、ね。あ、それはまずいですね。僕お酒弱いんですけど、お酒のせいにするわけじゃないんですけど、まあだからね、その回は特別編と言いますか。はいね、下ネタとか内輪がダメな方はちょっと飛ばしていただいて、はい、あと男性限定で聞いていただければ、まあ、女性は聞かないでください。はい、今後あげるもみさんと僕の、スペシャル回、まあ、でも僕自身は出し切ったなっていう回なんですよ、はいはい。まあ、これはまだ詳しい話はまた、その時にしますんで、はい、まあまあそれはちょっと置いときましょう。まあ、楽しかったです、すごい。あ、はい、でその後、テルホーに行って、はい、ちゃんもみとテルホーにちゃんもみと行っちゃって。ほんで一緒にお風呂入りながら、はい、まあまあ、ポッドキャストの話であったりとか、はい、ボードゲームの話であったりとか、はい、まあ、その辺のいろいろ面白い話とかさせていただいて。はい、で、まあまあ、夜の1時ぐらいかな、1時半ぐらいに就寝という感じでしたね。なるほど。で、まあ、翌日、アタック君と僕合流するわけですけどもね、そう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 、会場で。はい。僕はね、めっちゃ早めに行ったんですよ。あ、早かったね。はい。ツイッターにも上げて、一番乗りっていう画像を上げて、うん、まあ、その後で、近くの、水春っていう、銭湯に行ってまして、はい。イカと、イジノリさんの、イカがわしいラジオの、イカがわしいラジオで紹介されてた水春に、うん、はい。結構新しめで、去年の7月に、行って、もう、たって、1年も経ってないっていう、うんうん、そのスーパー銭湯に行きまして、でそこで誰か行きませんかって募集かけたら、うん、なんとフラワーのアバンさんが、あ、そうなん、今から全然知らんかったそれ、今から名古屋、今奈良の健康南路にいるんですけどそこ行きますよって言って、まあまあ来たんですね。へ、でそこで交流して、その時一緒に、まあ、イカさんもいたんですよ、うん、僕とイカさんと、あと、うん、スノーの酒場で一緒にゲームしてた方なんですけど、うんうん、でそこでまあ5人ぐらいで一緒に風呂入って、はい、であとはバイキングとかも980円の朝バイキングとかも食べましたね。めっちゃいいやんそれ5人ですげえいいやんそれ、はい、行きたかったなそれも。それでまあまあまあ朝早かったんでね、僕6時ぐらいにその温泉といいますか銭湯が開いて、まあ、そこから朝風呂で、まあ、1時間まあ7時からご飯食べて、まあ、8時にもう会場行きますって、うんうんうん、まあ先に抜けさせてもらって、そこで会場の設営を増してました。ああ、まあそれでまたね、会場の中8時半かな、うん、関係者は8時半に入れるんで8時半に僕普通にフライングして入ってましたし、チャガゲームズさんも普通にフライングしてツイッターに上げてて入ってましたから、ね、あ、そうなんや、何も言わなかったっす。ああ、まあまあ、でもバッカーで開いてたからね。まあそうですか、ね、うん、で入ったらもうアタック君が多いっていたんで、はい、荷物が多くってね、思った以上、これから出店される方はね、ちょっと気ぃつけといてほしいんですけど、思った以上にバックスペース狭かったですね。はい。バックヤードというか。まあまあまあ。ねえ、本当に畳1畳分ぐらいしかなかったですもんね。で、僕らは言うたら、2サークル分を1つに圧縮して塗るんで、うん、本当にね、足の踏み場もなくて、そうそう。追加の椅子頼んだんですけど、完全に無駄になりましたね。置く場所がなさすぎて。なんかもう、コックピットみたいになってたよね、最終的に。だから、バックヤード。そうですよ。デンドロビウムみたいになってましたからね。そうそう。だから、後ろから在庫を、
取って、はいって言って。そうやね。だからアイテム数も、なんか考えんとあかんのかな。あとね、やっぱりうちのゲーム箱でかすぎるんですよ。それで余計スペース取っちゃってるんでしょうね。まあ、ここは今、あの、ゲームマーケットの戦利品とか広げてるんですけど、ちっちゃいじゃないですか、なかなか。まあまあ箱やからね、全部。うん。僕らのあの、チャック袋やからね。で、ブロックメモとかもあるし。でもチャック袋でももうちょいちっちゃくできたと思いますよ。なんかこんもりしてたしね、僕らのところ。まあ空気入ってたんですけどね。まあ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 、ちょっとスペース的な、スペース的な意味では、ちょっと無駄がいろいろあったのかと思います。あともう一個謝らなあかんことがあるんや、俺。はい。だから、あのね、まあ前々から言ってたんですけど、はい、あの、言ったら段ボールに、名前書いて、貼ってもらおうって話してたじゃん、はい。名刺とか、名前とか書いてもらって、スポンサー的な感じで。そうそう、はい。あのね、当日ね、それ無理でした。持って行ったんですよ。うん、持って行きましたね。作って。うん。なんですけど、人多いし、うん、僕らそんな暇なかったし、うん、ってことで、ちょっとそれは厳しいし、あの、ちょっと邪魔になると。ピロピロしてるする。ピロピロしてるし、はい、めっちゃ人多いしで、うん。ほんでね、ちょっとそれはやめとこうってことになって、やっぱりご迷惑かけるんで、うん、それはちょっとね、あの、前、やるやる言うとってやらなかったんで、それはちょっとできなかったんで。はい、まあね、人がね、3000人ぐらい来たって言ってましたね。雨やから、外に履けないのよ。あ、そうですよね、うん。余計でしょうね。中にこう、ぎゅうぎゅう詰めて、とりあえず、あの、午前中はもう、人パンパンやったよね。うん、始まってから。ほんで、もう、言うたら、僕らのブースに、その、4人いて、うん、僕とアタック君と、沖ノ湖ゲームズのお二人、ね。お夫妻、ご夫妻がいて、うん、4人おったら、とりあえず1人もう、あぶれるから、俺最初に、だから、名刺持って、いろんなとこに。うん、外交担当として。外交担当として。まあ、あと、まあ、いろんなもの。あの、中、あの、アタック君がこれ買うてきてって言ってた。ああ、まあまあまあ、そうですね。買うてきたりとか、うん、もみさんのインタビュー受けたりとか、その辺のことをやって、で、また途中でアタック君と変わって、はい。うん。で、まあまあ、その間もいろんなもう有名な方々、はい。がいてね、はい。そうですね。すごかったです。いや、もう本当にあの、カタンの株式会社 GP の、社長、代表取締役社長、ね、米川さん。いや、一緒に会ったもんですよ、本当に。いや、そこでね、はい、あの、株式会社 GP さんの、はい、私有宅。ああ、はい。で、あの、その言うたインストしてる方が、はい、スブタ会に、あの、スブタ会とか平日ゲーム会に来られてる方、やって、はい、まあまあ名前は出さないんですけど、まあ、すごい、あの、仲良くと言いますか、はい、あの、喋らせていただいてる方なんですけど、その方がやってて、はい、それつながりで、社長さんとお名刺を交換させていただくっていう、ありがとうございますっつって、とかね、普通やったら絶対にそんな、ないのに、そういうつながりを持てたっていうのはやっぱり、はい、ありがたいお話です。名前を出さないんですけど、うん、あの、その、紹介してくださった人と、うん、僕がさっきあのスノーの酒場で出会った、うん、いつもあのゲームしてる方っていう人は、うん、同一人物です。あ、そうなんや。あ、そうなんや。あ、まあ、あの、名前は出さないですけど、多分知ってる人はあの人やって大体見当ついてると思うんですけど、まあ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 、うん。そこでまあ社長さんと会ったんですね。カタン強い人です。カタン強い人。そこまで言ってんかな。いや、まあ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 。まあまあまあ、そこは他にもね、はい、本当にね、客足も、昼になっても一向にその人もないですし、うん、でまあまあ僕はその午前中にいろんなとこ回らせていただいて、うん、まあまあ言うたらね、やっぱキウイゲームさんも行きましたし、はい、まあ、あとアークライトさんがね、やっぱり主催なんで、あ、まあまあまあ、その前日の食事会にもあのアークライトのその担当の方、はい、営業の方がいらっしゃってて、はい、ほんでまあまあその方ともお名刺交換させていただいて、はい、でまあその現場行ったらね、言うたら今後アークライトが日本語化するゲームがずらっと並んでて、おお、まあまあそうですね、うん、写真にも僕ちょっとアップしてるんですけど、まあ個人的に嬉しいのがネットランナー、ああはい、ね、あれが日本語化されて、そうですよ、ついに、うんうん、リチャード・ガーフィールドやったかな、あのマジック・ザ・ギャザリングを、はい、作った方のゲームなんですけど、はい、心待ちにしてたんでね、これは嬉しいですよ、うん、絶対で、まあまあ拡張とかって結構出てるんですよ、ネットランナーって。うん。すごいいっぱい出てて、これ出るんですか、拡張っつったら、売れたら、あるかもね、みたいな。なんで買ってください。はい。いつになるかはまだわかんないらしいですけど。ああ、まあまあ、そのネットランナーの基本の日本語版ってことですか？え？じゃなくて、拡張がいつになるか。拡張。まあ、とりあえず基本は確定で出てるから、多分。拡張で言えばなぁ。うん、コズミックエンカウンターの拡張2はいつ出るのやら、日本語版。
海外では、どっくら止めてたのに。出んのちゃう。コズミックエンカウンター。アサマスローカライズしてください。頼みます。まあまあね、待ってる人はいるんです。少なからず。おもろいからね。あれはあれ。俺は好きやね。コズミックエンカウンター。最近やってないですけどね。はい。いや、もう量が多いからね。あ、そうですね。で、まあまあ、あと、やったら、バネストの中野さんともお話しさせていただいて。中野さん？中野店長さん。あ、店長ですね。はい。いろいろお話しさせていただいたりとか。はい。あとは、まあ、カフェミープルさんと。はい。まあ、トリックプレイさんね。はい。はい。まあ、トリックプレイさんはいつもお世話になってますからね。うん。ザナリじゃね？いやいやいや、でもトリックプレイさんもレアゲー。ああ、まあまあまあ。レアゲーも多かったですし。はい。クルリンパニックの824なんか、あんまり手に入れる機会ないですね。なかなかないよ。僕ね、ロストレガシーレジェンドを、なんか3600円で買いました。めっちゃ安い。もと、まあ、もともとが、あれかもしれないですけど、まあ、安い。ほんで、まあ、どこ行ったかな。あ、まあ、あとあの、DDT さんですね。はい、うん。チーム店長可愛かったっすよ。はい、あ、初めて会ったんですか？僕は初めて。僕はあの、プライベートで行ったことがあるんで、うん、まあ、その時に、あ、アタックですけど覚えてますかって言ったら、あの人のです、あの時のですね、みたいな感じで覚えとってくれて、それは嬉しかったっすね。うん、DDT、また行かさせてくださいって言ったら、ぜひぜひ、みたいな感じで。まあ、あの、インタビューね、ホラーボード、またホラーボードなんですけど、はい、ホラーボードさんがまた撮ってはるんで、気になる方はチェックしてください。でも肩めっちゃ出てたよ。そうだね、めっちゃセクシーでしたね。そこめっちゃいじられてましたよ。あの、もみさんとの収録の時に、一緒にね、うん、見てたんですけど、はい。なあ。はい。フリーザみたいになってたよな、肩。出すぎて。どういうこと？第4形態のフリーザみたいになってたよ。どういうこと？で、もちろん、はい、なんやろ。下屋さんと大空さんが、はい、やってる、カラフルメモリーズ。はい。さんにも。顔を出させていただいたりとか、はい、もちろん、カブケンさんのゲームノアさんのとこ行ったりとか、はい、あと、ダイモン。その横が、はい、ダイモンサイゴルクラブさん、はい、GS ヒカルさんと、はい、のブースにもお邪魔させていただいたりとか、あとは、やっぱ、ボードボークさんですよ。はい、僕、もう行かさせていただいて。一回ね、そのラジオにも出てくれた斉藤店長ですね。斉藤店長さん。もう、ラインナップは超マニアックでしたよ。ウォーゲームずらーみたいな。ああ、あそこは、うん、はい、はいはい。あそこは。だからね、アタック君が、去年かな、はい、なんか、消防士のゲームあるやん。何やったっけ、消防士で火消すフラッシュポイントですか、フラッシュポイントの拡張。ああ。多分買ったん？そこです。そうです。ボードウォークです、ね。そうです。ボードウォークで買ってます。1万2000円くらいした4つのセット。うん、あれ、未だに開けてないんですけど。遊んでないですけどね。今年も売ってたよ。ええー、そうだって国内で多分流通してるのはここだけやろ、多分。多分そうですね。うん。なんで、ボードウォークさん行ったら、フラッシュポイントの拡張が。絵かけ遊びたいな、あれ、ほんまに。いや、やったらええやな。遊ぼうよ。1万2000円くらいおっしゃる、ね。追加パック。はい、でも、わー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 ね、僕も、まあ、途中で変わって。ほんなら、ね、また有名な方々が会いに来ていただいて、中村誠さんとかが。はい。びっくりしましたよ、俺、本当に。知った会見くださ い、ね。俺おらへんかったから、知らんねんけど。知った会見くださいって普通に言うてましたからね。たまらんなぁ。びっくりした。でも、川崎さんも3商品。はい。全部買っていただいて。全部、いや、もともと予約されてたんですけど、ね。ボードゲーム研究室のね。ええー。川崎さんが、ありがとうございますっつって。いや、初めてなんですよ。僕直接会うのは。あ、そうか。初めて。俺前日ゲーム会で会ってたんで。いやいや、でももう、やっぱり、万王様と言われる。ビビってたんですけど、まあもう、川崎さんの話は後でまた食事会の時結構ね、お話しさせていただいたんですけど。すげえシュッとしちゃったから。シュッとしてね。あ、まあこの話後でしょ。僕はやっぱ川崎さんに対する思いとかも後でありますんで。はい。はい、まあまあまあ、買っていただいたりとか、あとまあまあ、ミスター君がホロホロしとったりとか。まあまあ。僕もね、多分、インタビュー受けてますね、僕らも。はい。で、アバンさんいたりとか、はい、アバンさんもね。はい。もうそう、アバンさんが、その、知った絵画研究家の、ラジオで、上げていただいて。あれ、すごい反響あって。うん。それの影響もあるんじゃないでしょうか。やっぱりいや、ほんまにあると思いますよ。うん、ただ、この話すると、川崎さんが、アバンさんが調子乗るから、それやめてくれっつって、大声で言ってましたけど、いやいや、そんなことないですよ、と。いや、アバンさん、やっぱあんな楽しそうにね、自然体じゃないですか、アバンさんって。アバンさんのラジオってすごい自然体なんですけど、はい、フランとアバンと仲間たちというポッドキャストやっててはる人なんですけども、はい、まあ、自然体で楽しんでいただいて、作ってるあれじゃなくてね、やっぱ、あれのおかげはすごいでかいなと思ってるんで、やっぱりアバンさんありがとうございます。川崎さんに怒られるかもしれませんが、ありがとうございます、本当に。はい。まあまあ、で、そんなこんなでね、
やっぱでもやっぱ後半になるにつれて人はちょっとずつ少なくなってましたね。やばいね、少なくなりましたね。それは毎年のことなんですけど。後半、あたこくん出歩いてたけど、どんなとこ見てたのね。そうですね。まあ大体スブザさんと一緒の感じでした。チャガチャガゲームズとかに行ったり、うん、まああとはトリックプレイとかにも、まあ挨拶行きましたし、うんうん、であとカプケンさんとダイモンサイコロクラブさんとことか、まああの DDT の、まあチーム店長がまあ、サイエンのブースやったかな、うんうんうん、サイエンのブースで、まあ、そこにも行ったり、うんうん、でもまあそんな挨拶してないですよ。あ、まあ、あとヤオヨロズのさんとこも行きましたし、そうそう、うん、ヤオヨロズさんのとこには怒られますよ、うん、ヤオヨロズって言わんと怒られますよ。ヤオヨロズ、ヤオヨロズ、はい、僕教育されましたんでヤオヨロズ。あ、そうなの。マリエ先生とお話できた。あのマリエ先生がインスト中やったんで声かけようにもかけなかったんですよ、うん、誰やったかな、マシあったのが、そうそう、マシロンさんには会いました。あ、はい、なんかピンク色の確かジャケット着て、そうですそうです、あんまあの選挙の宣伝みたいな感じ、ほんまに選挙の宣伝みたいな感じでしたね。うん、はい、マリア先生は普通にスーツでしたし、そうそうそう、遠巻きに見てたけどね俺も。マリア先生とは僕もあのお話できてなくて、あのプレイ中やったんで、うん、そこはさすがに邪魔するわけないな。まあまあそんなこんなでね、うん、でもまあそれぐらいですよ本当に、うん、私有とかも全然今年はできなかったんで、うん、うん、で来年はね、うん、神戸ということで、あ、そうですよね、そう、いや僕らはね、いや、いろいろ賛否両論というか、今ツイッターでね、その神戸に際してどうなるんだろうね、うん、みたいな話、まあまあそうですよね、遠くなったっていう人もおれば近くなった、うん、僕らはまあ近くなったっていう人で、そうですよ、はい、でまあ、まあ我らがね、トリックプレイさんのお膝元でやるわけですよ。これはすごい、これ偉いこっちゃですよ、偉いこっちゃですよ。てか前日すごいことになりますよ、トリックプレイやばいですよ、やばい、はい、で僕前日ね、これラジオで言っていいのか分かんないけど、はい、まあまあその知り合いの方々にあの止めるとこ提供しようかなと思って、ああ、ちょっとまあ1時間ぐらい離れてますけど、そうですね、電車で1、2時間か、うん、でまあまあ知り合いの方々に泊まっていただいて、まあ、ちょっとしたゲーム会でもやろうかなみたいな、はいはい、感じのことは、まあ来年なんてどうなるか分かんないですよ。まあまあまあ、まあ、うん、来年のこと、ね、もしかしたら僕もめっちゃ可愛い彼女ができて、あ、もうこんといてみたいな感じになってるかもしれないんで。死んどるかもしれないですね。死んでるかもしれないですね。こんだけのも当てたらね。こんだけ、こんなことあの世から見てるかもしれない。はい。うん、かもしれないんで、はい、まあまあどうなるか分かんないですけど。まあ楽しみですよ、僕らはね。うん、うん、ポートアイランドでしたっけ、確か会場は神戸国際会場なんで、そうですね、ポートアイランドの確かはずでした。電車しかないでしょ多分。あ、一応橋はあるんか、車の、車は行けんことはないですね、うん、ちょっとどうなるんかなと思って、交通がね、もうパンパンですよ、でしょうね、うん、早めにいとかんと車で行くにしろも、まあ、それか全然車はやめとった方がいいかもしれないですね。うーん、どうなるかはちょっと分かんないですよ、まだ。うーん、そうですね、まあ、ブログの方で車で搬入でき、物搬入できるって書いちゃったけど、多分無理そうな気はしますね。分かんないけど、分からないですけど、まあ、例えば僕ん家に泊まった場合どうなるんかなって思って。そうですよ、搬入もそうですけど、まあ、搬入多分搬入はだってもう絶対郵送してるわ俺。まあそうかそうか、うん、やけどどうしようかなって思ってね。まあまあその辺も何に乗れるかですよね。もちろんその募集事項かけて、まあ、車で行くとしたら僕とあた僕とあの須田さんの車で、でもまあそれ4人ずつしか乗、僕含めて4人ずつしか乗れないですからね。まあ4人4人で8人俺ん家泊まったらいいやろって話は。僕らも含めてですね。まあまあ分からんけど、まあ、それは分かんないですだから。まあまあ来年のことで言えばね、うん、まあ分からないですから。どうなるか分かんないですけど、そういうことできたらいいなみたいな感じです、うん、ね。でそれが終わりまして、はい、まあまあ拍手でお疲れ様でしたと、はいはい、で片付けをしてから、はい、その後は第一、まだあのボードゲーム研究室の、第一研究員川崎さんはいね、主催してる、まあ、終わった後の食事会といいますか、はい、懇親会ですね、うん、これがめっちゃ面白かったまあ僕も一緒に行ってましたけど、わやばいな、あれは笑いましたね、あれやばいな、ほんまに。あんまり詳しく言うと本当にやばいことしか言えないんであんまり詳しくは言えないですけど、うん、まあまあ席がね、あのポッドキャスト集まったんですよ、うん、まあまあそうですね、一緒にいたのは、ダイモンサイコロクラブのあのヒカリンさんと、うんうんうん、あの人誰だっけ、まあモミさんもいましたよ、はい、モミさん、アタックくんで、イカとリリオニのイカがわしいラジオする、イカラジコンビと、あとは最初座って、あ、いやいや座っとったわ、モブ会のあの宮野さんですね、うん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 、まああとはもう結構入れ替わりとかもちょこちょこあったんですけど、ちょこちょこあって、うん、まあまあそのポッドキャスター
ポソキャスター席はね、やばかったっすね。席はもうドッジボールみたいだったからね、会話が。バトルドッジボール。そうそう。ほんな途中で川崎さんもやってきまして、はい、でそこで僕初めて結構がっつりというか、あいろいろお話しさせていただいて。あ、話しなかったもんね。会場が忙しかったから、はい。で、まあまあ、下ネタ嫌いなんですっていう話聞いて、申し訳ございませんいや、でもいいですいいです。最初に言ってはるんで、みたいな感じのフォローしていただいて、すいませんすいません。でも、なるほど。それでも聞いていただいてるっていう。そうですよね。うん。はい、ありがたいお話。ありがたいお話です。でね、僕、ツイッターでしか、その川崎さんの、どんな方かっていうのを知らなかったんですよ。他の方が。バンオーバン、バンオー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 言ったりなんかね、ボコボコにされるとか言ったりね。どんな方なんやろな。どんななんか世紀末みたいな。世紀末に生きる人もなったらどうしようみたいなこと思ったら、全然そうではなくて。うん。すごい優しいんですけど、うん、優しい中にスパイシーさがあるっていうか。ああ、そんな感じです、ね。そうでしょ？うん。熱さがあるんですよ。はい。厳しいだけでもないし、優しいだけでもないっていう。はい。その優しさの中にこう、スパイシーさがあるっていう、熱い、思いを持ってるっていうところが、なんかバシバシ伝わってきて。なるほど。たまらーんって言って。よう言いますね、たまらーんって最近。だから料理に例えるとね、ココナッツカレーみたいな人でしょ。なるほど。めちゃめちゃ褒めてます。なるほど。僕カレー大好きなんで。いや、言わんとしのことはわかります。ココナッツカレー、でも最近食べてないな。ね、まあまあ、あとまあ、途中で佐藤さんがやって、プロリスナーの佐藤さんですよ。はい、まあ、ゲストにも出ていただいたんですけど。はい。また、わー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 って。わーわー言って。で、あとは、暴走ボードゲームボードの。コウジさんね。コウジさん、そう、コウジさんとも、住んでるとこは近いんですよ。そうそうそう。言ってましたね、近いんですけど、なかなか会う機会がなくて、うん、まあね、お子さんもちっちゃいですし、なかなか会えなかったんですけど、会いまして。はい。イケメンですよ、あれ、マジで。はい。ほんまに、はい、ほいでまあまあ浩二さんも絡めてわーっつって盛り上がっ て、ね、ただね僕はまあまあお食事会で一つ思ったこと、はい、あのねリニョリさんのねポテンシャルの高さね、あれやばかった、あの人ポテンシャルもめちゃくちゃ高いですよ。若干ねうん隣に座ってたんですけど、うん、あちょっと軽いトラウマになりましたもん、やばすぎるって。いや普通にパーソナリティとしてもね、あ、まあまあそれもあり、これからめっちゃおもろくなるんじゃない、うん、まあ、今も面白いんですけど、すごい話術がね、これからすごいことになるんじゃないかなって。イカとリニョリのいかがわしいラジオは要チェックなんじゃないですか、ね、要チェックです本当に、はい、それのほんまに片鱗を垣間見た気がします。本当に、いやまだ言うてもそんなに10回も行ってない。まあまあそうですよね、回数重ねていくうちにいろいろコツとかもきっとね、まあ、僕らもちょっと早く始めただけなんであれなんですけど、うん、あっこはね多分やばいことになりますよ。、うん、でまあどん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 ほんなら席が変わっていきまして、はい、ほんならまあまあペガと屋根裏部屋のペガさんであったりとか、はい、あと円卓 P さん、僕ね、あちょっとずっとお話ししたくって、はい、ちょっと席の方に行かせていただいて、GS ヒカルさんとお話しされてたんですけど、ああしてましたね。ほんで、まあまあそこにちょっと行かさせていただいて、あ、もうずっと聞いてるんです、ファンなんです、つって。ほんな、心よくちょっと対応していただいて。はい。ほんで、まあ、テラミステガの、大好きな方らしいんですよ。はい。ほんで、まあまあ、その話とかさせていただいてね、いや、ありがたい。もう本当に、至福の時間でしたね、僕にとっては。で、他にもね、結構、ちゃんとしっかりお話ししたかったんですけど、やっぱもう時間がね。まあね、うん、僕らね、終点とかもありますから。うん、おさぶらゲームズの鍋さん、ね。ああ、鍋さんもね、ちょっと軽く挨拶したぐらいですからね。ほんまに、ちょっとだけお話しさせていただいたんですけど、まあ、カレードザッキっていう、うん、今新しいラジオ、川崎さんとやってらっしゃるんですけれども。もっまあ、時間がね、ずっと続けばいいのにな、いいのになっていう感じでしたね。はい、本当に夢のような時間でした。はいね、前日も本当に仕事が身につかなかったですもん。ちょっと怒られましたもん。そう。ああ。しんどっ思いながら、やっとたら、うん、しっかりせよって言われて。まあ、しょうがないですよ。しょうがなくないけど、しょうがないです、それは、うん。今でもやっぱりちょっと心惜しいものがありますね。やっぱちょっと余韻と言いますか、うん、残りますよね、うんまあ、特にこの大量に並べられた戦利品を見てると、うん、あとね、まあ、ちょっとだいぶ戻るんですけど、はい、翻訳すごいやってはる西郷さんっていう方、あ、はい、個人的に僕すごいお話しさせていただきたくって、はい、お話もさせていただいたんですけどね、うん、やっぱりそのなんやろ、まあ、同人ボードゲームを世界最大のボードゲームデータベースボードゲームギークに英語で登録するサービスを、はい、無料で行ってるということで、
まあ、この辺の話もちょっとまた詳しく聞きたいな。うん、非常になんか興味深い。まあ、言うたら日本のボードゲームをその世界に発信しようみたいな活動されてる方なんで、はい、まあまあ、そういうね、活動されてる方々ともお知り合い、お話を聞けるっていうのはやっぱありがたい。いい機会でしたね。いい機会でしたね。ええ、楽しかった。めちゃめちゃ楽しかったです。あとね、この西郷さんとかいろんな方に言われたんですけど、はい、あの、僕の職場に元カノが来た話が割と、みんなあれめっちゃ面白かったっつって。川崎さんも言うてましたね。そうそう。あれなんか僕その日4回ぐらい言われたんで、そうなんかなっつって。いや、めっちゃ面白かったっすよ。あ、ほんまに。だって工場の、あれですよね、工場の、あの、見学コーナーに、お客様の見学コーナーの中に来たんですよ、ね。いや、救われましたよ、僕の魂。本当にありがとうございます。わあ、こうやって本当に聞いていただいてるんだなって思って。ああ、なるほどね。うん、ありがとうございます、本当に。まあまあ、そんな回でございましたよ。はい。ね。まあ、来年頑張りましょう。ね。え、なんで黙んの？疲れ、はい、疲れてきた。ね。頑張りましょうか。来年というか、はい、来年はもちろん出るとは思、出れますけど、その、まあ何も特に大きなトラブルとかなければ。うん。うん、まあまあ、今度のゲームマーケットの、あの、東京の方は、どうするんですかね、結局。出るでしょう。多分。多分ですよ。うん。出したいなって思いつつ、一応はもう動いてるんで。まあまあまあ、若干ではありますけどね。ちょこちょこっとね、お話もさせていただいてるんですけど、うん、まあまあ、何をするかはまだ、発表はまだまだ先ですからね。11月かな、このままいける。普通、普段通りやと。うん。まあまあ、春とかもありますね。まあ、ちょこちょこ動いとって、早めに動くことはやっぱり損じゃないですから。まあまあ、もう動いてます。うん。正味の話。はい。なんで、まあまあ、あの、豚小屋にね、まあまあ、あの、ちょっとでも期待していただいてる方がいらっしゃる、はい、ください、いらっしゃいますんで、はい、こうご期待ということで、はい。あ、あとですね、一番やっぱ良かったのがですね、大きなトラブルとかないのが一番良かったですね、本当に。まあそうですね。本当になんかね、その、うん、お金が一気になくなったりとか。お金取られたとか。ないですし。まあ、僕が予想外に、あの、ただ、見せ場所たのに5万ぐらい使っとったっていう衝撃の事実ありましたけど、うん、それはまあ別にパクられたことがそんなんじゃないんで、もうそれはもう欲望に身を委ねた結果なんでね。怖ー、ゲームマーケット改めて思うと、うん、怖ー、怖いですよ。あ、物欲の塊ですやん。そうそう。あ、ただちょっとね、あれ悲しかったというか、あれやったんが、はいはい、あの、旅するカタローグが、あ、届かなかったんですよね。どっちも届かなかったのがね、残念でしたね。僕らスタッピーやったんですけど。そうですね。ヨウジさんもスタッピーでしたけど。トリックプレイからの行く先がわからないっていう。でもなんか、後日ツイッターで有力情報があったって言ったみたいなんですけど。ああ、そうかそうか。なんかそこが最後かな。変えてくるかもしれない。そうですね。まだ、うん、あの、間に合いますんで。延長戦として。あの、東京に帰ってきたら、時空を超えてね。はい、ということで、まあまあ、何買ったか、あとはざっと言っていく感じでいいですかね。そうですね。で、今、うん、何分ぐらいと全部ですか、もう。わかんないです。すっごい撮ってます。はい、じゃあ、まあまあ、軽く行きましょうか。結構撮ってますね、多分。軽くざっと行きましょう。うん、じゃあ、アタック君が買ったものから。僕はね、ちょっと机で言うと、あの、多分、まあ、分けてるんですけど、僕がまず買ったのが、まあ、気になるやつ言って言ってくれたらいいよ。気になるやつが、そうですね、予約してたもので、ライデマイスターっていうゲームがありまして、うん、あの、ゼンファミ協会さんと、うん、あの、これバカファイアパーティーやったっけ、うんうん、あ、そうです、バカファイアパーティー、あの、オワコンとか作ってありしたところの共同作品で、ライデマイスターっていうのがありまして、これは簡単に言うと、紐でやるウボンゴです、うんうんうん。はい、お題があって、この通り紐を並べて、早くできたら、まあ、それで得点みたいな感じ、うんうんうん、はい、まあ、ナイトとかもたくさんあってみたいな感じですね、うんうん、で他にはこれあのおみかん様っていうトロフィーコーボさん、そう、気になってたんよ俺これ。おみかん様っていうのはあのテーブルゲームインザワールドで一回その、うん、紹介記事が書かれて、うん、めっちゃ面白そうやんって思いながら、そうそう、もうルールを忘れてしまったので、どんなゲームかはちょっと説明が、うん、今できないのがちょっと残念ですね。いいよいいよ、うん、え、みかん崇拝するゲームやったっけ。そうです、そうです。なあ、なんかあのフリードマンフリーゼの3つの戒律って知ってます？いや知らない。例えば、いや、まあまあ、そんな、そういうゲームがあって、うん、まあ、それを一回やったら、まあまあ面白かったっていうんで、はい。三つの戒律ってガチゲーじゃないですよ。パーティーゲームです。うんうんうん、フリーズ用の父は珍しい。まあそんな感じの、ゲームです。うん、バカゲーですね、結構。あとは、あとは、ちょっと格安で買った、ロストレガシーレジェンド。うん、はい、これ、ね、
値段がですね、あの、一瞬僕これ3000円って見えてしまいまして。3600円やろ ?3600 円ですよ。はい。3000円は安、買います、うん、3600円です。ええー、みたいな感じ。はい。まあ僕はバカだったわけです。はい。で、それからポストマンレース。うん、あの、今話題の枯山水の、うん、まあ、作者さんのゲームということで。うん、まあ大阪マップがついてくるということで。うん、はい。少女が試合いました。はい。はい。で、他には、あの、巨竜の歯磨きの、うん、保育ゲームズさんのトロル。うん、それから、あの、一人用ゲームのゴリティア。うん、で、エイジオブリバイブと、の、第2版と、あ、エイジオブクラフトの拡張第2。エイジオブリバイブ拡張、僕も買いました。リバイブの拡張じゃないですよ。クラフトですよ。エイジオブクラフトの拡張。もう待ってたんです、はい、僕は、ずっと。これ二人で、二人買いましたよね、二つずつ。ありがとうございます。その他ね、もう、ロストレガシーデジン上全く予定なかったんですけど、もうこれやったらもう、ロストバイブルも買っちまえと、うん。はい。っていうのと、あとは、あの、大きなつづらと小さなつづら、うん、モブゲームズさんですね、うん。で、あとはモビアミックスとギルティブロッサムと未確認スパイ。これ全部こっち屋さんのやつですね。うん、で、あとは、エトランジャーっていう、あの、これもちょっと関西では割と有名なハイライフさんかな、うんうん、っていう人があの作ったゲームで、うん、で、これあの、全くこれ買う予定なかったんですよ。うん、ですけど、あの、ですね、青木の子さんが、まあ、このゲーム、前日ゲーム会でも遊ばしてもらったんやけど、めっちゃ面白かったで。へぇ、あれ。っていうので、ちょっと進めてみて、はい。これ実は、あの、DVD なんですよ。うん。コンポーネント。うん。ちょっと見して。うんうん、開けますか？いや、いいよ、いいよ。まあ、テンポ悪くなるから。まあ、説明して。DVD の裏が、うん、その DVD のパッケージが特典ボードとなってて、うんうん、で、DVD が、そのコンポーネントとして使うんですよ。あと、コマと、うんうん。で、その DVD を再生すると、ゲームのインストが見れるという。すごいね。はい。ちょっと新しいなと。すごいよ。まあ、そんなとこかな。まあ、他にも。まあ、まあ、あとは僕が買ったのは、あ、ザ・ボドゲ対戦。うんうん、今日読んでみたけど、結構シンプルな数字比べゲーでした。でもまあ、ルールは簡単です、非常に。うんうん、で、結構ボドゲ、どっちかというとこれボドゲあるある、なんか、出てくるんですよ。なんか、ゲーム界にいそうな、うんうんうん、例えば、超高プレイヤーとか、例えば、コンポーネント雑に扱うやつとか、そういう、なんか、ボドゲ界あるあるみたいにネタが仕込まれてます。いるいるとか。なるほど。はい、あと、そんなんばっかりのっていう、どっかで見たような名前の人とかも出ますし。まあ、バカゲーですね、うん。はい。僕が買ったのは、とりあえずはそれ、あとはサイコロのあれも買いました。あ、これ二人も買ってます、ね。買いました。はい。はい、まあ、僕が買ったと言いますか、手に入れたもの。はい。で、なんですけども、まあまあ、ざっと言いますと、ダイヤガチョーカ、エグプラントさんが出してはる。はい、まあ、これも話題になりましたよね。はい。はい、ギミックが。ギミックがもう、バタバタバタっつって。昨日、そのギミックだけ、友人夫婦に見せたんですけど、はい、ギャー言ってました。虫苦手なんで。嫁はんがね、ブーって、ギャー言って。それぐらいリアル。リアルすぎる。リアルすぎるんすよ。やっぱりね、ギミックありきですか。いやでもルール読んでないでしょ。ルールまだ読んでないんですよ、うん。まだプレイできてないんですけど、やっぱコンポーネントだけでもすごいという、はい、これ、高級感溢れるいいゲームなんだと思う、はい。ちゃんとね、飛んでるのがすごいですよね。飛ぶというか、まあ、空中に対空して。多分なんだろう、二つ羽がある竹とんぼみたいな感じの原理なんでしょうけど。あれはびっくりだ。はい。ほいで、まあまあ他は、高間ヶ原さんが出してはります。まあ今回取り手をいっぱい出しはったんですけど、はい、そのうち、7つの紋章、7つの部族とキーストーンの2つを購入させていただきましてですね。はいはい、これ割と評価が高くて。そうですね。はい、もみさんが7つの紋章、7つの部族がめっちゃ面白いって言ってましたよね。うん。なんか作者さんもすごい推してるとのことで、まあキーストーンはね、ボードゲーム研究室さんが、パッケージイラストとして。そうですよね、全員。出てるんですけど、まあカードにも印刷されてるんですけど、まあ、7つの紋章、7つの部族は、本当にこれ面白いと。まあ、もちろんこのキーストーンも面白いんですけど、この2つがすごいいいよということで、読んで、買わせていただいて、はい。で、まあまあ、でね、キーストーンに川崎さんのサインいただいて、はい、ちゃんと、第一研究員川崎っていう風にマジックで書いていただきました。はい、ありがとうございます。はい、ありがとうございます。ほんで、まあまあ、他はですね、ビバ9つ。
ビバココナッツ、アヤス。ね、これはそうですね。アヤスは委託品なんですけれども、まあ、はい、あの、僕らの。委託品というか、お使い品ですね。うん。僕らのね、ラジオでも、あの、ゲストとして出ていただいたカプケンさんが、はい、販売してるブースで、購入したものでございます。はい。まあまあ、なかなか、あのね、まだプレイできてないんですけども、やっぱコンポーネントも素晴らしいと。まあまあまあ、そうですね。早くプレイしたいんですよね。なかなかね、こんだけ買うと、プレイできないんだよね。いうところなんか結構思考を使うガチゲーとは聞きましたけど。まあね、聞きましたけどで、ルール説明してくださったじゃないですか、ラジオで。まあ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 、そうですね。まあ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 、ちょっと忘れかけてはいますが、ごめんなさい。まあまあ、あの、ルール気になる方は、はい、豚小屋のそのラジオ聞いていただければ。聞いてください。はい。わかると思います。はい。はい。で、まあ、次は、はい、出ました、チキンダイスゲームさんですね。はい、僕が買ったのは、さっきも言いました、エイジオブクラフトの、はい、拡張2、はい、ですね。やっぱりね、これまだプレイしてないですけど、ざっちょっとだけあの中身見させていただきまして、我慢できなかったんで、今回同盟という、ね、建物。まあ、はい、まあ、拡大再生産なんですけど、メインは。はい。あの、同盟というですね、二人、隣り合ったプレイヤーと、あの、協力して建物を建築することができると。へぇー。はい。だからね、これ裏側見てもらったらわかるんですけど、勝利点が2個書いてあるんですよ。はい、あ、本当だ。うん。左のプレイヤーはこの点数、右のプレイヤーはこの点数みたいな感じで。へぇ建築できるという。これ、早くやりたいんですよね。もう、トリオさんありがとうございます、本当に。トリオさんが作ったんじゃないですか、ね。まあ、N2 さんね。作ったというか、監修ですけど、ね。監修。はい。はい。その N2 さんにも、実はその N2 さんにもお召しいただいてます、ね。ありがとうございます。そういえば。そうそうそう。チキダイスゲームさんには本当に。はい。そしてまあ、例の。ね、例のね、ゲーム工場さん。ゲーム工場の投了さんのね、あの、例のね、はい。イブコンという。イブコンとね。これやばいやん、パッケージ、本当に。これパッケージはね、出せるかどうかわからない。パッケージやばいって、これ本当に。まあ、普通にペグの、あれとかあるし、まあイブコンということで、はい、まあ、マクドとかね、イプズ混入ですよ。イプズ混入を題材としたゲーム。あれもあれでめちゃくちゃやったけどね、なんであんなにラッシュがっていうようなゲームですね。うん、いやでも僕食品業界の言うたら食品を勤めてるけど、まあまあね、いや消費者すっごい敏感になってるよ。あだからまあちょっと本格言うたらあんこ炊いてるわけですよ僕。はい。ね僕の会社では。まあまあまあ。ほんなら。硬い豆とか出てくるんですよ。あの、煮ま、あの、ちょっとあの、煮が甘くて。ほな、やっぱ今までそれが、あの、言うたら、報告なかったもんが、はい、あの、硬い豆が出てきてんけど、これ異物混入ちゃうんかみたいな感じで。あその、結構消費者から。消費者側から来たんで、やっぱ時代に沿ってるんやなって。いや別にあの、あれなんですよ。全然あの、品質にはまた問題ないんですよ。ああ、その、そこのか、まあ、そうそう。言うてんかな。まあまあ、会社的にはね。ああ、はい。思えないんですけど、その時代背景をなぞった。ね、風刺してるんですよ、トリオさんは。まあ絶対ゲームするとはなと思いますけどね、うん。まあ他にもスタップっていう、まあこれは違うサークルさんなんですけど、はい、まあそういう風刺してる、はい、やつがあるも、やっぱりこういう、あのね、ゲームマーケットならではの、あれなのかなっていう。はい。で、結局なんかもう一個出す予定だったらしいんですよね。あ、そうなの？最近、ドラゲナイって知ってます、ね。ああ、言ってたな。なんか青木の子さんから、うん、なんかゲームが、作っててドラゲるかドラゲないかを選んでなんかするとは言ってました。でなんかカード10枚しかないらしくて、青木の子さん的にはカードを10枚しか使わんのにかなり面白いよとは言ってたんですけど、なんか間に合わなかったみたいで。あ、そうなんや。うん、結構ねお蔵入りするゲーム多いですよね。多い。その AKB 総選挙とか。うん言うてええんかって。まあまあいいや。そうはあのノコギリのそうね。はい。まあ、一回言ってると思うんですけども。はい。まあまあ、それは置いといてですね。はい。まあ、トリオさんありがとうございます。使わせていただきました。まあ、もちろん会場にはトリオさんいてありまして、まあまあ、まあ、挨拶もさせていただいたんですけど。まあ、ちょっと余裕ができなくて、ちょっと挨拶はできなかったです、ね。まあ、トリオさんも結構、あの、会場内を、あの、動いてはったんでね。そうですね。うん。で、まあまあ、次はですね、犯人は踊るポーカー、エンタクピーさんが作りはったやつと、姫騎士の魂ですね。はい。はい。こっちは、よいしょ。あれ。あ、鍋の企画さんが作りはったゲームで、はい、どっちも軽いんですけど、はい、まずコンポーネントですよ。はい。素晴らしい。白押しですもんね、カード。もうすごいですよ。はい。うん。置いて、まあ、箱も白押しですもんね、うん。ゲームとしてもね、すごいシンプルなのに、面白い。シンプル、そうですね。あの、シンプルな、もう本当に、なんだろう、そぎ落として、うん、無駄がないと言いますか。シュッとするゲームですよ。アレックス・ランドルフ先生みたいなゲームですよね。うん。うん。
やっぱコンポーネントはゲームをプレイする上で重要なんだなっていうのを、あの、まざまざと見せつけられたと言いますか。まあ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 、そうですね。うん。やっぱプレイ意欲湧きますよ、こんだけこう、豪華なコンポーネントを、やと、ね、同人とはいえ。もう同人にはもう全く見えないですよ、このゲーム。そうですよね。本当にレベルは最近上がりすぎですよ、そうですね。まあまあ、業者さんがね、いろいろ、扱ってくれる業者さんが増えたんで、なんで笑ったんですか？いや、すごい。僕ら大丈夫かなと思って。完全手製さんの。まあまあ。これの方が同時に出したのが出てええやろって妥協しちゃった、僕らの。いや、そういう、そういう側面もあると思いますよ、僕は。本当に。いや、上がりすぎると他の人が作りにくいっていうのはありますんで。まあまあ、いろんな方向性があっていいんじゃないですか。それが同時にやと思うんですよ、僕は。はい。うん。これが正解っていうのがないんですよ。ただ言えるのはやっぱりちょっと本当に商業との境目は、本当いろんな意味でなくなってきてるんじゃないかと、うん、でまあまあ果物集めですよ、はい、はい、果物集めもずっと気になってまして昨日プレイしたんですけど、ね、やりましたね、ツイッターにもあげました、はい、もう見た目とは裏腹に非常にこう非常に考えるゲームでしたね、考える、まあマンカラをあのモチーフとしてるっていうふうに裏にも書いてあるんですけども、はい、まあ、マンカラ自体はやったことがないんで、まあ、プレイがすごい新鮮でした、僕は。ああ、何なんでしょうね、ロンデルっぽさもありましたよね、うん、なんかプリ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 、あの種をまきながら、そうですね、ウサギの糞みたいな、そうそうそう、あ、ごめんなさい、これ失礼や失礼だね、いやまあでもね、あの、何なんでしょう、セットコレクションの要素もありつつ、ありつつ、何やろう、あの感覚は僕は初めてやから分からないな、プリプリ種を落とす、で面白かったっす、本当に、うん、すごい考えるゲームで、うんね、ガチゲーマーとやったら多分どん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 あのダウンタイム長くなるやろうなと思って、昨日割とライトゲーマー寄りの感じの人たちとやったんですけど、あれも結構ダウンタイム長かったよな、うん、それでもやっぱ長かった、いやでも面白いですよ、その長いダウンタイムも言うたらいいダウンタイムの長さなんで、まあまあまあ、だれるっていうレベルじゃなかったですね。だれない、だれない、全然ない。だって他の人を考えたら自分のやつと睨めたから。自分のやつ、そうやもん、自分のやつも考えて、みたいな感じですもんね、うん。そうそう。で、いろんな果物のセットを作る感じなんですけど、うん、まあ、人に取られたりとかっていうのも考えながらね、やっていく。あれ面白かったですね。うん、で、まだプレイしてないんですけども、まあ、ダイモンサイコロクラブさんの、エンパイアジェネシスと、はい、戦国少女絵巻サイ。ですね、この2つ、はい、プロモカードもつけていただいてありがとうございます。ありがとうございます、はい、こちらもねちょっとプレイまだあのプレイはさせていただいてないんですけども、うん、もうぶきりたくなる絵ですよあ、可愛い絵ですね、可愛らしいですね、はい、うーん、あー、ツイッターのプレイしたいやで、GS ヒカルさんのツイッターの絵とか書かれてる人のやつですよね、はい、おそらく、うん、あー、可愛い絵で、さあこちらも2つプレイさせていただいて写真も撮らせていただきました。GS ヒカルさんありがとうございました。ありがとうございます。GS ヒカルさんにもね、まあ、ヒカル&ヒカリンさん。はい。まあ、当日来たのはヒカリンさん。ヒカリンさんですね。ヒカリンさんですね。はい。ヒカリンさんが来てはったんですけども、まあまあお話しさせて、いろいろして、うん、させていただいたということで、はい。また一緒にラジオも撮りたいな、みたいな話を。まあ僕いろんな人に言ってるんですけど。はい。で、まあ最後、カラフルメモリーズ。まあ他にも買ってるんですけど、もうちょっと時間が押してるんで。はい。カラフルメモリーズ、はい、ホメール。ホメールですね。まあカラメモもやりまして、昨日。あの、スキャンダルの時にカシャンカシャンって言いながら。カシャンカシャン。好きですよ、本当に。カシャンカシャン。カシュカシュ。僕の、打ったこのアイドルはもうスキャンダルだらけなんでね。汚れてますね。汚れてます。あがががが、あがががが。でもね、すごい、その、アイドルをプロデュースしてる感が、ちょっと出てまして、はい、それをゲームに落とし込んでるっていうのはすごいですよ。落とし込んでるっていうか、まあまあそうですよね、シンプルなゲーム。うん、本当に、まあラジオで言ってた通り、うん、その、インスト5分で。うん、まあ売れ行きも好調だったっていうことで、うん、はい。すごい売れてたし、ね、はい。あとは寿司ダイス。そうですね。まあ、これは同人じゃないんですけど。うん。あの、まあまあ、中古ボドゲも見たかった。中古じゃなくて、あの、箱つぶれ品とかがあるのも、まあ、ゲームマーケットの醍醐味ということで。まあまあ、そうですね。それで、チッキーモンキー2000円でしたっけ、うん、?2000円です。めっちゃ安いじゃないですか。まあまあ、いろいろ買わせていただいて、うん、まあまあ、そういう、まあ、他にもちょこちょこ買ってるんですけど、ちょっと時間の都合上もいいでしょう。そうですね。あとはメガネ、肩パンとか。うん。これはいただいたんですけどね。そうです、ね。ありがとうございます。割れちゃってますよ。まあまあ、そんな感じでいっぱい購入しましたよ。はい。またちょこちょこ買ってますけど。はい。まあ、はい。はい。そんな感じです。えらいオーバーしたなぁ。あれだけで多分20分経ってますよ。うん。いや、他にもね、はい、お会いした方いっぱいいて、あの、今、名刺も並べてるんですけど、ちょっとお名前出してない方もいっぱいいるんですけど、まあまあそこはちょっと省略させていただきます。申し訳ございません。申し訳ないです。もう本当にいっぱいの方々に。僕もほんまに名刺50枚持っていったんですけど、全部あげたんで、全然足りなかったです。はい。
いやーね、そんな方々と一緒に、そのボードゲームっていうのを通して、はい、つながりを持てたっていうのは。本当にね、知り合えたのは、いい趣味を持ったなと僕思います、うん、本当に。楽しかったです。ありがとうございました。うん、まあ、頑張りましょう。はい。はい、来年も楽しみですね。うん。ゲームも秋も出るとしたら楽しみですし。そうですね。はい。というわけでね、まあ、次の収録といいますか、次の放送。はい。ですね、次と次回なんですけど、さっきどっちが先になるかわからないんですけども、はい、まあさっき言ったね、すぶたさんともみさんとの、スペシャル回と実はですね、その須藤の酒場行った時に実は収録してきました。はい、イカさんとりんのりさんと、うん、はい、3人で、ね、そっちの方が先に流れるか、まあ僕らの方が先に流れるか、多分まあどっちかは言わないでおきましょう。言っちゃうとそっち先にしないとダメになるんでまあまあどっちかです。はい、うん、どっちかは流すことに、はい、イカさんがだいぶあれですよね、カットしてくれて嫌がってましたけど恥ずかしいからカットして、いやもみさんにもあの後言ってましたからね、まあ、いや聞かせて、ハーチの方かけ、もうすでに僕はもうアタック君の撮ってきたやつを、ね、はい、聞かさせていただいたんですけど、まあね、いやもうね、イカさんとリニョリさんには申し訳ないなって思ってどういう意味ですかね。いやゲストに甘えてるなって思って私ですか、あの二方のおかげですよ、はい、ちゃんと撮れたのは。僕もそうですけどね。僕はもみさんにクソ甘えてますんで。一生こと言えないじゃないですか。まあね、お互い様じゃないですか。うん、お互い様ですよ。ね、やっぱそうやってスキルアップしていかんとダメですね。そうですね。頑張っていきましょう。うん、まあまあ、その辺の話はまた。まあ、また次回。次回。次回と次回のということで。次回とその後の次回。はい。はい。ありがとうございました。はい、その後何するかまだ決めてないですね。まあ、そうですね。流していきましょう。はい。はい。というわけで、はい、まあ、ここいらで終わりにしましょう。はい。はい、ね。エボルブも買いに行きたいですしね。そうですね、エボりたいですね、早く。あ、俺、Xbox の話しとこう。あー、そうですね、言ってましたね。うん、えらい前じゃないですか、はい。えらい前なんですけど、まあ最後にね、はい、何やったっけ、Xbox の公式サイトさんの、公式の、Twitter のアカウントさんがですね。Twitter のアカウントさんがね、いや僕がエボルブ欲しいみたいな。はい、PS4 とエボルブ欲しい言うて。言うて、つぶやいた後、その Xbox の公式サイトさんが、Xbox でもお願いします。そう、ね、しますってきて、はい、でそれ公式にあるまじきツイートしまして。そう、はい、まあ、あるまじきって別にいいんじゃない？いいでしょ。公式が病気ってやつですよ、あれ、うん、十分。おーってなって、俺。はい。で、おーってなるだけじゃなくて、その後すごい数リツイートしてもらって、はい。で、その後、某、有名な。某有名。僕ちょっと嫌いですけど、某有名。うん、それ言っていいの？めっちゃ嫌いでしたもん、あれ、ほんまに。あ、そうなの。はい。任天堂好きですから。あ、そういうことか。それこまで言うたら大体特定できると思います。まあ。に、そのブログに取り上げられまして。はい。はい。まあ、どっちかというと取り上げられたのは、Xbox 公式の方ですけどね。そうですね。はい、あ、でも一応僕の名前は分かってるんで。ツイートは拾われましたね。気になっている方はちょっと、それでリツイートされて、うん。一瞬だけ時の人になりました。はい。それも含めて、最近ちょっといろいろ、ね。いや、ほんまね、ネタに尽きないですね、鈴田さんは、本当に。死ぬんじゃないかなぁ。いや、でも来年までは生きてくださいよ、来年の現場までには。投身低くなるんじゃないかな。なんか事故とかなんかで投身低くなる気がするな。バコーンって上からなんか落ちてきて。いや、でも、まあそんなこんながありまして、それの話はしたかったんですよ。はい。はい。はい。というわけで、もうお開きしましょう。はい。だいぶ撮ってますよ。だいぶ撮ってるけど。1時間近く撮ってますよ、多分。だいぶ撮ってるけど、なんか地に足のつかへんラジオやなと思いますね。ごめんなさいね、僕のせいです、多分。ええー、そんなことないですけど。ちょっとね、説明ダラダラしすぎるのは良くないかもしれないね。そうですね。チャキチャキ行きましょうね。はい。これからは。気をつけます。今年はシーズン2頑張りましょう。はい。シーズン2ですね、いつの間にか。シーサーブログになりました。はい。シーサーじゃない、シーサーブログね。はい。はい。よろしくお願いします。お願いします。はい。はい。というわけで、ここまで、はい、パーソナリティは、豚小屋、酢豚と、アタックの?アタックでしたでいいやろ。はい。たまに変化球投げるやめてくれる大変ねんか。変化球のアタックって昔呼ばれてましたからね。誰に言われたの？誰だ？なんで捏造すんの？誰だったかな？なんで捏造すんの？バイバイ。はい、バイバイ。バイバイ。